この番組は夢と挑戦を応援する関西電力の提供でお送りします。息子さんの俊介さんが、はい、ドイツで馬の獣医をなさってる、はい、これなんでその馬専門なんですかね。彼がやっぱり馬が好きだから馬に関係した仕事をしたいっていうことなんですか。最初の時には本当になんか多分英語もドイツ語もできずに行ったと思うんですよ。その感じで行かれたわけですか。すごいよね。お父さんお医者さんなんですか。はい、僕はそうなんですか。獣医さんじゃなくて医者で、人間の医者です。そうですか。見てみましょうかね。はい、見てみましょう。俊介さん、ドイツです。グッと。日本からおよそ9300キロ、ドイツで獣医師をする俊介さんへ両親の思いを届けます。ドイツ北東部の田舎町デールブリュック。いいとこだな。世界一の馬術大国ドイツにあって競技用の馬を育てる繁殖地として知られています。馬と人の関係が深く、ペットとして飼っている人も多いそうです。俊介さんの勤める病院で待ち合わせなのですが、指定されたのは早朝5時半。北の病院ですね。広いなあ。おはようございます。すみません、朝早くから。すみません、入っていいものかドキドキしながら。全然よろしくお願いします。お願いします。はい。すごいですね、ここ。ここが馬ばっかりの病院なんですか。そうです。もう馬専門の病院で、馬のためだけのクリニックです。はい。で、この朝早くから今から何をされるんですか。今から関節鏡のオペっていう手術を行う予定で、今準備してたのが今から手術する予定の馬の準備してました。なるほど。それすげえな。常に25頭ほどの馬が入院し、手術を待っている状態。ほとんどが馬術競技用の馬です。今日本から獣医学生の子が実習に来てて。そうなんですね。この日手術をするのはまだ若い2歳馬。確かに外に出ちゃってるんです。何これ。手術は外来が始まる前、早朝に行われます。今日は俊介さんが執刀っていうんですか。いや、院長が執刀で僕が助手です。全身麻酔をかけられた馬の関節に小さなカメラを入れ、映像を見ながらかけらを探していきます。そんな見たことないな。どうやら無事取り除いたようです。手術開始からおよそ50分。オペ終わりです。軟骨のその骨片が関節の中に飛んでたんですよね。でその骨片を掴んで出してくる。これ成長期疾患で軟骨から骨になるんですね。成長期って。その軟骨から骨になる過程で何らかの問題が起こってしまって、そこだけ骨にならなくてこうチップになっちゃう。痛いんですね、彼は。痛いパターンと痛くないパターンがあるんですけど、今回のパターンは痛いパターンでも、痛くないパターンも例えば売る時に全身のレントゲンを取るんですよ、馬って。その時にそうやっぱチップが見つかってしまうとその値段が下がっちゃう。なるほど。私やっぱ馬2歳なんですけど、なんでまだまだこう今から売っていかなきゃいけないところなんで。9時からは外来がスタート。馬たちが続々と飼い主に連れられてやってきます。中は診療待ちの馬でいっぱいです。何やこの光景。獣医師8人、看護師12人で次々とやってくる馬を診察していきます。レントゲン。Ja, ein bisschen Flüssigkeit-Ansammlung, ne, dass da Weichteilgewebe gibt. Aber Knochen sind heile. こちらは馬術競技に出るためドーピング検査に引っかからないよう
テーピングで様子を見ることに。忙しい外来の合間を縫って入院している馬の術後のケアも。やったわ。昨日オペした馬で抗生物質と痛み止めを1頭今針治療の馬がいるんで、はい、なんと馬に針治療。こちらでは4年前に導入したそうです。この馬は背中がすごく痛いんですよね。痛い？はいはい。ここがすごく張っていて、普通はこう柔らかいのに対してここがすごく硬いんですよね。でやっぱりちょっと背中がこう張ってるためにパフォーマンスがやっぱ落ちてしまっているっていうのを今針治療で治療してます。ピクピクしてます。そうですそうです。でもこう全体的に筋肉がどんどん緩んでくる感じですね。今では俊介さんの針治療を求めて海外からやってくる馬も。パン一つ立ったままかじっての昼食。休む間もなく往診へ。毎日5、6件の往診をこなしますが、すべて俊介さん指名なんだそうです。大人気。この馬は旋痛のオペをした後に乗れなくなっちゃって、いろんな獣医さんに見てもらったんですけど、なかなか原因が分からなくて、で僕の元にたどり着いて、で4回か5回治療をして、で今かなり良くなって、すごく調子良かったんですけど、またちょっとやっぱり調子を崩して、ね、alles gut, gehen wir rein, ne? Dann gucken wir. 馬が歩く様子を見て治療方針を固めた俊介さん。始めたのはなんと整体。これは今舌骨を見ていて、舌骨っていうのがこの下の中に入っている骨から顎関節の下のところに関節してるんですね。で舌骨自体は触れないんですけど、舌骨に一番近いところを触って、でその舌骨を動かしてます。舌骨がやっぱり動かないと、そのホルモンのバランスであるとか、あとはそういう神経のバランスであるとか、そういうものに影響してきて、脳に近い部分をリラックスしてあげることがすごく大事になって。さらに完全にスパンダートゥー。お尻に手入れてるのは何がわかるんですか？その直腸の中から直腸の壁越しに他の臓器があって、それを触っていて、メスの馬なので卵巣を触ってて、その卵巣の位置がちょっとずれてて引っ張られてるから、痛みがあるかもしれないから治してるっていう。治療してるんですか？そうですそうです。朝5時から昼2時までぶっ通しで働いた俊介さん。ようやく一息ついて向かったのは、いますね、呼んでますね。今チャリ乗る？チャリ乗る？よし、チャリ乗ろう。元気なるな。チャリミラ散歩？エマちゃんのお気に入り、自宅で飼っているポニーの散歩です。妻エリカさんも5年前馬の厩務員をするため単身ドイツへ。馬好きがきっかけで結婚、エマちゃんを授かりました。3人で過ごす時間が俊介さんにとっての喜び。しかし一緒にいられたのはわずか30分。全く会えない日も多いそうです。忙しいな。多忙を極め、ほとんど家に帰ってこない俊介さんをエリカさんは、本当家帰ってくると気絶したように寝ちゃうんで、
かなり負担というか気持ちは強いんですけどね。でも止めはしないんですか？でも止まらないというか再びクリニックに戻り午後の外来。いや忙しい。さあボニーボニ家族より馬と接する時間の方が長い俊介さん。その生活、実は幼い頃から変わっていないそうです。最初は僕はいとこが馬に乗っていたのに一緒に乗ろうよっていうので始まったんですよね。はい、それからまあ徐々に定期的に乗っていって、で本当にこう心の底から馬にもうこうのめり込んでいったというか、こう馬にのめり込んでいったのは中学1年生の時に初めて全国大会に出場したんですね。そこで惨敗してそれでもっと上手になりたい、もっと馬に乗れるようになりたいと思って、馬と一体になる馬術という競技に惹かれて毎日厩舎に通い詰め、高校3年の時には国体で優勝するまでに。その後獣医師の道へ進み、馬と共に生きるこの町、この病院を知りたどり着きました。そんな人がもう一人、妹の佐藤アンナと一緒に働いてます。よろしくお願いします。はい。一緒にも働かれている。はい。今年の1月から一緒に働いてます。そう、俊介さん追っかけてこられた。いやいや全然そんなことないんですけど、まあお互い馬の獣医師になりたくて、まあお互い選んだ先がドイツで、私も就活する中で、この病院で働きたいなと思ったので。これだと爪比べるじゃん。じゃなくてこう。膝を爪で持つ。アンナさんにとって獣医師歴6年の俊介さんは直属の先輩。こうやって俊介教えてもらったりするんですか？いや、ないですね、ほぼ。誰にも教わってないです、普段あんまり。だからこれも普段は一人でやってるんですけど、特に誰にも教わらずに一人でやるようになりました。見よう見まねで。夜7時、この日最後の仕事は往診での生体治療です。俊介さん、本当に馬と接してる時楽しそうですね。はいはい、本当に楽しいです。やっぱ獣医をやってると馬に痛いことしなきゃいけないんで、馬がこう気持ちよさそうにしてる顔っていうのはあんま見れないんですけど、生体やってるとそういう顔がいっぱい見れるから。一旦これで今日の予定してた予約は終了で、でこれから夜勤です。まだやるんですね。はいはい、夜勤で。お家には一旦帰れるんですか？はいはい、帰ります。でもあれですよね、もうこの時間だと。いや、もうみんなも寝てると思います。そうですよね。はい。ちょっと寂しくないですか、そういうまあ全然なんか申し訳ない気持ちでいっぱいです。早く家に帰れないんで。このクリニックは評判がいいため患者が殺到。獣医師が8人いるのですが、常に人手不足の状態。俊介さんは自ら休みを返上しているのです。休むことなく仕事を続けるのは小児科医であるお父さんの影響だそうです。僕本当に子供の頃父に会った記憶はほとんどなくて本当に仕事をずっとしてたので、こうどんな時でもやっぱり患者さんの対応して、でも週末とか休みとかもほとんどなく患者さんのために働いて、でもやっぱりそういう背中に憧れたりもして、本当に僕の一番尊敬している人ですね。休館が入ったみたいなんで。休館は車で20分ほどの距離。ペットとして飼われている馬。
駆けつけた時にはすでに倒れていました。Achso, steht wieder. Ja, schon mal gut. Auf einmal ist er aufgestanden. Ja. Aber er macht sich, glaube ich, wieder Auf wieder, auf nochmal. Ja. 33歳という高齢馬、人間でいうと100歳を優に超えています。自宅での治療は難しく、クリニックで処置することに。あの子はどんな状況なんですか？本来あるべきところではない位置に腸が移動してしまっていて、でそれですごく強い痛みを伴っていて、で、馬の潜痛って本当に深刻で、場合によってはやっぱり亡くなってしまうケースもあるぐらいすごく深刻な病態で、まだちょっと先ほどに比べて顔色が少し良くなってきてるんで、はい。点滴を打ち、少し落ち着いたところで馬を歩かせて痛みの原因と解決法を探ろうとした矢先。Schon Fina, Buscopan, genau, zu Hause auch genauso. Ja, das Pferd jetzt korrekt weiter. 獣医師は時に最も辛い選択を迫られることがあります。でもやっぱりやらなければならないっていうところがすごく大きいです。はい、やっぱりやらなければならないから、僕はやっぱり僕の仕事からやっぱりそうやって馬を助けるっていうのも一つの仕事だと思う。安楽死も僕は馬を助けることだと思ってるんで、はいはいはい。なんで辛いですけど必要な選択。はい。お父さんがお医者さんだったということがものすごく大きい土台となって俊介さんの中にあり、いやすごく嬉しく思いますけど、僕も本当に仕事で全く家に帰らない生活だったんで、全く同じことをこの中でやっていて、そんなところで似なくていいのにって思いながら、やっぱり似ちゃうかなみたいな。本当それこそエリカさん、はい、お嫁さんには本当に申し訳ない、ワンオペで、それも海外で一人で。いや本当にね、エリカさんありがとう。そうなんです。やっぱ本当に馬が好きだったんですか、子供の頃から。そう、子供の頃っていうか乗馬を始めた後ですね。そこからそのジョッキーになったりとか、その乗るっていう方にならなかった。私たちもそうだし、本人も、才能はないっていうのはもう見切りました。はい、でもやっぱり馬と一緒に今後続けていく仕事に就きたいって思った時に、多分そうなったのかなと思って。お父さんは小児科医なさってますけども、になってほしいなという思いっていうのは、僕は僕の父に、お前は自分のやりたいことをやれって言われて、じゃあ小児科医になろうかって思ってやってたんで、もう息子にももう自分の好きなことをやれと、もうそれしか言ってないんで。それをおっしゃってたんですね、ちゃんと。なるほど。ありがとうございます。わ、すごい。あれもぴったり。はい。最終的なゴールとしては、やっぱり僕がお世話になった日本の馬たちの何か助けになるような仕事ができたらいいなと思っていて、こういうドイツにあるような馬の病院を日本に作って、そこで働きたいです。馬に魅了され、馬への恩返しを将来の目標に定めた俊介さんへ、日本の両親から届け物です。ご両親からお届け物を預かっておりまして。なんだありがとうございます。ドイツに渡り6年、馬専門の獣医師となり、休む間もなく走り続ける俊介さんへ、日本の両親から届け物です。ご両親からお届け物を預かっておりまして。なんだありがとうございます。すげえ。すごい。すごい。めっちゃいいやつだ。めっちゃいい聴診器だ。ありがたい。もうやっぱり毎日使うものなんで。
ドイツで学びたいと聞いた時は正直寂しい気持ちもあったけど、日本でできない経験ができるのであれば喜んで送り出そうと思いました。私の愛用の聴診器を送ります。これで若き日の私と同じにさまざまな経験を積んでくれたら嬉しいです。今まで出会ってきた馬たち、そして支えてくれる人たちへの感謝を忘れずに、俊介らしく馬バカ道へまっしぐらに突き進んでください。素晴らしい、ありがとうございます。お父さんが使ってた聴診器を送ってくれたんですね。本当に嬉しいです。これで若き日の私と同じようにって感謝しかないですね。やっぱりやっぱなんかこれを受け取ってなんかもっとこう心が近くに感じるようになったっていうか、なんか両親との距離が縮まったような気がします。はい。うわー、もう開けた瞬間に聴診器だ、めっちゃいい聴診器だとおっしゃってましたけども、お高いものでございますもう一つ、将来のビジョンをおっしゃってました。そうですね、それはあれなんですけど、やっぱりね、孫かわいいそうですよ。帰ってきたら毎月会えるかみたいな、そういうね。